まだお互い名前も知らないんだぞ。私、神尾美鈴。あなたは？国崎由紀と。じゃなくて、俺は仕事があるんだ。腹が減ってるから金を稼がなきゃならない。それなら。食い物につられてのこのこついてきてしまった。そうだな、そうかもしれない。ムード台無し。やかましい。お米券進呈。え？お腹が減ってらっしゃるんでしょ？